おはようございます。今日は6月4日ですね。気温が 25.1、湿度 44%、 室温 23.6、湿度 46% ですね。多分今日も暑くなるんですかね。もうこの段階で朝から25度なんで、まあ30度近くまで行くんじゃないかという感じでございます。今日の格言は、ドリップの大敵は笑いである。はい、と僕は思っております。ドリップの大敵は笑いである。はい、そして、今日の、コーヒーですね。サラサブレンド、サラサという、まあ、喫茶店用のブレンドですね。はい、今日はなぜかサラサブレンド、まあ簡単に言うとこの前撮影した時の、余った豆を、コーヒーで出すというだけでございますが、はい、それではやっていきましょう。まずは穴を掘ります。はい、次はお湯を用意します。はい、じゃあスタートですね。はい、真ん中にお湯を差します。濡れてるとこと乾いてるとこの境界部分ですね。まあ黙ってこうコーヒー立てるとか、あとまあこうやって喋りながらコーヒー立てるとか、やってもまあ大体お湯のコントロールはそんなには変わらないんですけど、唯一変わる時があるとすると笑った時なんですね。笑いだけはいかんとも、このドリップポットが暴れるんですね。なんでかっていうと、多分、笑うっていうのは、横隔膜が、こう、激しく動くからだとは思うんですけど、もともと、コーヒー立てるって時は、重心を、こう、いわゆる丹田って言われる、下に落として、安定した状態で、コーヒー、ドリップポットを、まあ、操作しているんですけど、笑った時はもう全然その部分がもうめちゃくちゃになるんですね。だからお湯のコントロール以前に結構暴れてお湯をこう決まったところに刺すことがまあ大体できないんですよ、笑うと。はい、1分です。そう考えると、あれですね、コーヒーの大敵はやっぱ笑いですかね。ただ、まあ笑ってコーヒー立てるぐらいですから、大体そういう時って楽しいわけですよ。
で楽しいわけですから、そこですごい最高のコーヒーである必要もなく、結構ワイワイガヤガヤした状態で飲むんだったらどんなコーヒーでも美味しいわけですよね。そうすると別段、笑ってコーヒー立てても、まあ最終的にはいいじゃんというふうになるっちゃなるんですね。つまり、すごいこう真面目にこう味をこう調べたいとか、こうブレンドをこうやってて味を調べたいとか、焙煎の問題点を探したいとか、そういうふうに真面目にやってる時だと、そんな笑いながらで、ドリップポットの筒先が暴れた状態でコーヒー立てるのは良くないですけど、大体笑ってコーヒー立てるような時っていうのは大体が、遊んでる、楽しんでるわけですから、その時にコーヒーを一杯、出そうとしてるだけなんで、その場合はまあ、味がちいた落ちようが、そんなことはあんまり、意味はないっちゃ意味はないんですよね。だから、ドリップの大敵は笑いであるとは 言ったものの、笑ってるっちゅうことは、まあそう、その時に、味にこだわりを持ったコーヒーを求めてはいないので、まあそれはそれでいいのかなっていう気はしますけどね。はい、後半の湯ですね。この段階で2分ですから、まあまあのな、とこまで、抽出は伸びそうですね。まあコーヒーっちゅうのもほどほど真剣ぐらいがだいたいちょうどよくて、すごい真剣になると、やっぱりこのドリップポットをこう持っている、手の筋肉、肩、肘の筋肉、まあ肘とか肩に筋肉はないですからあれですけど、リラックスしてない状態になって結構ぎこちなくなるんですよね、緊張してる状態だと。それと比べるともうちょっとラフな方が、まあそこは自由度が増して、ものすごくスムーズな動きになってくれるんですね、筒先がね。だからそういう意味合いではリラックスした状態でコーヒー立てる方がまあ理想ではあります。ただいつもリラックスしているのがじゃあいいのかというと、やっぱり緊張も経験しないとリラックスの、ありがたみが分かんないわけだから、緊張感のある時も大事だし、そうすると初めてリラックスという状態も、体験できるしということで、まあそう考えると、どういう状態でも OK っちゃ OK ですよね、コーヒーは。そんな感じで、コーヒー出来上がりですかね。
コーヒー立て終わりですね。代表コーヒーどうしますか？はい、今日はサラサブレンドです。ほい、あれですね、プログラムで疲れてますね。肩が痛い。はい、ブラジルがベースなんで軽いんですよ、うん、あでも結構しっかり出てると思いますけどね。これは確か 50% ブラジルじゃなかったですかね。違いましたけど、50じゃなくて60じゃない。あ60だったっけ。あれ50か。50じゃない。あ50ですね、うん、50。これはしっかり出てないこれ。まあそうですね、そういう、ブラジルという意味で合いで言うと、最初は甘いなと思ってたんだけど、何口か飲むと、まあ、酸味があるっていう感じ。もともともう何年前ですかね、これ作ってたの。いや作ってたって今もサラサさんは使ってる。いやいや使ってるんですけど最初にあの店やるときに相談を受けてブレンド作ってたんですけど、うん、もう10年以上ですよね、あそこは。もっと経つよね、あそこは。結構古いもんね。はい、うん、はい、いいと思います。はいはい、ということでですね、玉木、タリマゴールドマインのセットですね、販売しております。今、代表が、ホームページというよりも、買い物カゴのシステムの方を一生懸命今作り込んでましてですね、そっちが完成するとまた、ちょっとバージョンアップすると思います、そして、プラカナーク、プレゼント中です。はい、ということで、仕事に戻りたいと思います。